ありがとう、あ、花束ありがとうございます。ハートもありがとうございます。ファイトありがとうございます。あ、ファイトがいっぱい。ありがとうございます。バラもありがとうございます。あ、初見さんありがとうございます。今起きてない。だいぶ前、だいぶ前でもないか、30分ぐらい前、だいたい起きて30分後ぐらいにいつも配信してます。ファイトありがとうございます。かわいい、ありがとうございます。ありがとうございます。あのね、まず今回は、まあ、今回の公演は前回の反省点を生かすことを目標にしてるんですけど、まず一つ目ね、ちゃんとあの前回は実はあんまり寝てなくて、寝てないというか寝れなくて、そうなんかいろいろやらなきゃいけないことがたくさんあって、やってたら本当に睡眠時間が取れなくて、そうしたらあのやっぱ眠くはならなかったんですけど、やっぱ脳がねあまり動かなくなっちゃったので、今日は寝ました、たくさん。あの深い眠りにつけたかって言われたら、ちょっとなんか4時に起きたり、あの6時に起きたり、とりあえずなんか遅刻しないか怖くていっぱい起きてたんですけど、そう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 、だから深い眠りにつけたかどうかはちょっとよくわかんないんですけど、とりあえず睡眠時間、あの目つぶってね上向くだけでも疲れは取れるというので、たくさんやれたんじゃないかなと思います。はい、ありがとうございます。私以外もね、みんなあまり寝れてなくて、そう前の公演は、だからでもきっと今回はみんな眠れてるはず。やっぱ寝るって大事なんだなって思います。寝てない時の脳がポケってした感じが苦手で。ファイトありがとうございます。あ、29時間全部見ます。でも寝れない、寝ないってことかな。寝ないってことなのかな。50カウントありがとうございます。ファイトもありがとうございます。まあなんかすごい頑張れそう、頑張れる、みんないっぱいファイトあってくれて。はい、ありがとうございます。ちょっと今日はねお芋食べれないな、ちょっと今日は家にないですね。ファイトありがとうございます。皆さん5時から開演なのでお間違いなく、そして29時間配信は4時からになりますので、皆さん最初からね見ていただけると嬉しいです。4時からね、なるべく4時から見てくださいね。あ、お弁当にお芋入ってたらいいな。
したらね、お芋のなんかレモン煮とかなんか入ってないかな。4時から皆さん見てください。そこから皆さんは何時まで見るのでしょうか。夜中見ちゃいますか。でも多分どうなんだろう、土日だから休みの方も多いからオールする方もいるのかな、分かんないけど。あ、クマありがとうございます。明日仕事か。明日お仕事の方はちょっとあれだね、月曜日が辛い。確かに確かに、眠たくなるまで、ぜひ、じゃあ眠たくなるまで皆さん見てください。私も眠たくなるまで見ようかな。試験さんありがとうございます。ファイトありがとうございます。おはようございます、頑張ってくださいね。ありがとうございます、頑張ります。してます。ピンだからめっちゃあ、ね、な顔が薄いんですけど、あのね、あの公演はバッチシ化粧するので、皆さんたくさんツイートしてくださいね。あのハッシュタグ変わりますので皆さん、あのお間違いなく。アイスありがとうございます。ツイッターで1000円をじゃないからね、今回は。ハッシュタグファイトありがとうございます。公式のツイッターみたいなの載ってるやつだけど、そうそうそう、あのハッシュタグ変わるのでそこもお気をつけて、たくさん皆さんつぶやいてくださいね。そうそう、29時間の方です。あとでね、終わったら私は全部バーって見返してるので、なるべくカメラをたくさん意識できるかな、わかんないけど、でもそれで振りが飛んだらそれはもう元も子もないので、いけるかな、なるべくちょっとくらいは前よりも意識できたらいいなと思います。ちょっとね、ちょっとだけレベルアップできたらいいな。誰もありがとうございます。あと今回は写真を撮る、そう、写真を撮る、これ忘れないようにしなきゃ、写真撮る、写真撮る。写真撮ることも忘れないようにします。こんな感じでね、ちょっと前回の反省点をちょっとちゃんと生かさなきゃな。アイスありがとうございます。分かんない、どうなんのかな。ちょっと今日バタバタしてて、多分Meメールがね、どうだ送れるかな。夜には必ず送るんですけど、
ちょっとこのいろいろ準備してる時間がバタバタなのであまり遅れないかもしれないんですけど、あの後日ねオフ書はあげますね。明日取れたら明日あげますので、あ、みーみき、みーなんて、あ、みーなんて、あれみねちゃんとあなんちゃんってことか。あ、みーなんて誰だろうって今すごい考えてきた。なるほどね、二人のコンビ名はみーなんなんですか。と言いながら写真忘れて、確かにそれもありそう。どんだけね、ちょっとなんかすごいね、あの前回もバタバタだったんですよ本当に。あのもう裏側を見せたかったぐらいバタバタだったんですけど、前回よりもバタバタする可能性がちょっと高いのでちょっと焦ってるんですけど、皆さんね楽しみにしててください。頑張るので、楽しみ、でも楽しみ、ファイトファイト、ありがとうございます。いっぱいファイトが今日もある。ご愉快とありがとうございます。程よく緊張するのが私の目標です。ガチガチに緊張しちゃうとやらかすので程よく緊張したいな。ファイトファイト、ありがとうございます。配信開始まで用事済ませます。ぜひ配信開始までにね、皆さん色々終わらしちゃってゆっくり見てください。駅舎公演間違ってなんもない失敗を恐れず思い切って、でも全力でやることは大事ですよね。いやまあ失敗せずに全力でやることが一番いいんですけどね。ちょっと頑張ります。失敗せずに全力で、そうですね、緊張しないのも私は良くないので、緊張しすぎるのはね私もっと良くないので、緊張しすぎず程よい緊張感が、前回はね本当に緊張しすぎてあまりお昼ご飯もね通らないぐらいだったので、今日はそこまで緊張するのはちょっとやめようと思って、お時間でありがとうございます。分かんない、緊張やめれるか分かんないけど、なるべくなるべく入った、ありがとうございます。132日ありがとうございます。
がとうございます。みきちゃんとあなんちゃんはガチガチかもしれない。確かに初めてだからね。初めてガチガチめっちゃ緊張するよね。あ、でもみきちゃんはめちゃめちゃき、あ、全然緊張しない子なので、あんまり緊張をね、そうしない子だから、みきちゃんは大丈夫かもしれない。拍手ありがとうございます。二人ともね強そうだから、緊張強そうな感じもする。拍手ありがとうございます。ね、アナンちゃんも緊張しなさそうな感じするよね、いい意味で。二人ともだから、ぜひ初公演の二人にも注目してね。2回目の4人は2回目だけど、きっとみんな前回よりもいいパフォーマンスを見せれるかなと思うのでね、皆さん17時開演です。ぜひ見てください。はい、じゃあそろそろランキングを目読して終わりたいと思います。13位、ありがとうございます。12位、ありがとうございます。11位、ありがとうございます。10位、ありがとうございます。9位、ありがとうございます。8位、ありがとうございます。7位、ありがとうございます。6位、ありがとうございます。5位、ありがとうございます。4位、ありがとうございます。3位、ありがとうございます。2位、ありがとうございます。1位、ありがとうございます。ありがとうございました。すごい皆さんからの応援でとても元気が出ました。では皆さん、今日の劇場公演ぜひ見てください。楽しんできます。楽しみ。じゃあ皆さん、 DMM とVR スクエア、あと YouTube でお会いしましょう。じゃあねー、バイバイ、行ってきます。見てねー、頑張りまーす。バイバーイ。